九州 GT500 クラス見事優勝で飾りましたのはカーナンバー1モチュールオーテック GTR 松田杉雄選手、ロニー・クインタベル選手組、おめでとうございます。大きな拍手をどうぞお送りください。続きまして第2位を獲得されましたのはカーナンバー12カルソニックインパル GTR 安田博信選手、ジョアオ・パオデス、オリベイラ選手組です。ジョアオ・パオデス選手組、おめでとうございます。そして第3位はカーナンバー17ケイフィン NSX コンセプト GT 塚越浩大選手、武藤秀樹選手組、第3位表彰台です。どうぞ大きな拍手をお迎えください。それでは表彰台6選手お揃いになりましたので、まずはじめに主催者賞に参りましょう。オートポリスサーキットクイーンの皆さん、では各選手にボトルをお願いします。それでは純米大吟醸プレミアムスパークリング、どうぞお渡しください。それでは参りましょうか。スパークリングファイト、どうぞ。おめでとうございます。大きな拍手をお送りください。2015オートマックススーパー GT ラウンド7 GT500 見事勝利しましたのはカーナンバー1モチュールオーテック GTR 松田杉雄選手、ロニー・クインタベル選手、第2位カーナンバー12カルソニックインパル GTR 安田博信選手、ジョー・パオデ・オリベイラ選手、そして第3位カーナンバー17ケイフィン NSX コンセプト GT 塚越浩大選手、武藤秀樹選手、6選手にもう一度大きな拍手をお送りください。ありがとうございました。以上で2015オートバックススーパー GT ラウンド7スーパー GT 臨九州300キロ GT500 クラス、こちらの暫定表彰式を終了させていただきます。